しもし、小網です。ちょうどよかった、今暇だったの。風が気持ちいい。うん、綺麗な青空。あと木漏れ日と影と、あ、かわいいお花。あ、これトイレジって言うんだ。普通の写真よりもちょっと絵みたいな感じの写真が撮れて面白いんだよ。うん、トイレジにハマってもう随分経つしね。撮りためたものも結構あってファンの人に見れたりするんだ。でもせっかくあなたと来てるのに写真ばっかり撮っててごめんね。うん、あ、もしよかったらツーショット写真とかも1枚撮っていいかな。いいね、そうしよう。じゃあもうちょっと寄ってちゃんと2人入るかな。はい、じゃあ行くよ。チーズ。どうかな、多分大丈夫だと思うけど、もう1枚取っとく。じゃあもうちょっと近くで、このぐらい近かったら大丈夫だよね。じゃあ行くね。チーズ。さくらです。明日お休みなので会えないかな。よかったら連絡ください。もしもし、さくらです。はい、今ですか？あ、ねえねえ、これ知ってます？あれ？知らないのかな？鹿児島では知ってるのが当たり前だったから。鹿児島行ったことあります？桜島とか温泉とか西郷丼とか。鹿児島っていいところなんですよ。ガタンゴトン、ガタンゴトン、まもなく発車いたします。どなた様もご乗車の上お待ちください。この度はさくらと行く鹿児島妄想ツアーにご参加いただきありがとうございます。当列車は福岡を出発し、まもなく鹿児島に到着します。鹿児島に到着いたしました。まずはフェリーで鹿児島のシンボル桜島まで行ってみましょう。はい、こちらが桜島です。昨年は900回を超える爆発を繰り返し、今年はもう200回を超えているそうですよ。ここではお土産屋さん行ってもいいですし、マグマ温泉に入るのもおすすめですよ。さて、次は鹿児島の中心地、天文館に参りましょう。天文館は広い商店街になっています。お昼はここを抜けたところにある鹿児島風豚骨ラーメンのお店にしましょう。福岡の豚骨ラーメンとはまた違う鹿児島独特の味、しっかり味わってくださいね。はい、皆さん席を集めてくださいね。さてさて、お腹もいっぱいになったところで、次は美容、砂風呂と泥パックを楽しみましょう。砂風呂で蒸され
血行を良くするのもよし、ドロパックでお肌ツルツルになるのもよし。ここでは思う存分体を休めてくださいね。では皆さん、そろそろさくらと行く鹿児島妄想ツアーも終わりに近づいてきました。鹿児島での旅は楽しめたでしょうか。次回もぜひさくらトラベルのご利用をお待ちいたしております。それではお忘れ物のないようお気をつけて。本当ですか？じゃあ今度案内しますよ。楽しみって嘘じゃないですよね。もちろんです。鹿児島デートか、大変。ママに電話しなくちゃ。やったー。じゃあここのベンチで待ってるね。ありがとう、アイス大好き。いただきます。うーん、デリシャス、ベリーグー。はあ、満足満足。アイス食べたい。あ、そっか、今食べたっけ。でもスイッチ口癖で言っちゃうんだよね。うん、アイス本当に大好きだから。でもカロリー高いし、1日1アイスって決めてるんだ。アイス食べたい。おにぎり返して。なめこじゃないですって。あれ起きてるってば。恥ずかしい。
よかった。そうだね。二人合わせてダブルタワーって言われてるくらいだから。本当に嬉しいんだけど、モデルさんだって、しほりん。私はロリータが好きだから嬉しい。じゃあ私は？かっこいいより可愛いの方がいいんだけどな。ま、いっか。私ちょっと飲み物買ってくるね。ねえねえ、あなたは童顔と大人がどっちが好きなの？童顔だよね。だよね、ちょうど私みたいな感じの。もしかしてミオリンみたいなタイプの方がいい？本当？よかった。空気もめっちゃ美味しいね。こんなとこでご飯食べたら美味しいんだろうな。やっぱりそう思う？じゃあこの辺でご飯にしますか。まあまあまあ、そう慌てずに。じゃーん、お弁当作ってきちゃいました。ちょっと驚きすぎじゃない？あ、もっちーのやつめ。でも私だってお弁当ぐらい作れます。じゃあはい、これ。もちろん開けなきゃ食べられないじゃんね。おいしそうでしょ。あれ、どうしたの？不思議そうな顔して。これは柏木家秘伝のバナマヨパンです。食パンにバナナとマヨネーズを挟むっていう、まあ、そのままのレシピなんだけど、めっちゃ美味しいんだよ。あれ、信じてない？失礼だな。結構評判良くて AKB カフェのメニューにもなったんだよ。騙されたと思って一口食べてみてよ。ね、どう？でしょでしょ。ほんと美味しいんだから。そうだ、私と結婚したら毎日作ってあげるね。バナナレパンで夢中にさせちゃうぞ。ありがとう。そんなこと言われたら私の方がもっと夢中になっちゃうぞ。